天界司のつかさんぽ、今日はぶらり巣鴨。ここ巣鴨にはおばあちゃんの原宿と呼ばれる地蔵通り商店街があり、多くの高齢者でにぎわっている。この地蔵とはトゲ抜き地蔵のことであり、商店街中ほどの高岩寺に祀られている。時は江戸時代、妻が病に苦しんでいたとある武士の夢に地蔵菩薩が現れた。そのお告げに従って、地蔵の姿が描かれた紙を1万枚川に流したところ、妻の病が回復したという。その紙はおみかげと呼ばれ、ある女中が針を誤って飲んでしまった際、おみかげを飲み込むとそれに針が刺さって出てきたそうだ。この伝承から高岩寺のお地蔵様はトゲ抜き地蔵と呼ばれ、傷病の治癒改善に御利益があるとされている。そのため高齢の参拝者が多く訪れ、おばあちゃんの原宿が出来上がったわけだ。しかし、誤って針を飲むなんてどんな状況なんだ。おはぎに針を混入させるくらいの悪意がないと起きえないと思うが、まあ細かいことはいいか。この商店街にはあの千原ジュニアも愛用している赤パンツで有名な巣鴨のマルジがある。パンツと同じく看板も真っ赤で分かりやすい。千原ジュニアはなぜ赤パンツを履くのか。それはいつ服を脱いでも笑いを取れるようにという芸人魂から来ているそうだ。俺は VTuber だが、その精神は見習わなくちゃいけないな。買っていくか、赤パンツ。またここ巣鴨はあのバーチャル債務者 YouTuber 天界司が上京して最初に暮らしていた町であることはあまり知られていない。洗濯はコインランドリーで十分だと思っていたが、乾燥機が分かれていてめちゃめちゃめんどくさかった。結局乾燥機付きの洗濯機を買ったんだよな。ここ時和食堂にはよく食事に来ていた。揚げ物が美味しく、カキフライ定食を食べては口蓋をやけどしてたな。一品物も頼めるし、酒もあるので優雅に一人飲みもできそうだ。4のつく日にはこの通りいっぱいに出店が並ぶ。北海道では見たことのない店もあって、たくあんなどの漬物類が売られていたのには驚いたな。外出とかぶった時には買ってみたりしたっけ。そういえば舞本が騒いだ居心地のいい居酒屋も巣鴨にあるな。ちょっと行ってみるか。この辺りだったと思うんだが、なんだと、なくなってる、建物ごと。定番の厚焼き卵やもつ煮、新鮮な魚を頼むと骨せんべいもつけてくれた。引っ越してからは行く機会もなかったが、もう行けないと思うと悲しいな。久々の巣鴨、懐かしさもあり寂しさもあり、そんなノスタルジーに浸っていたら腹が減った。 JR 巣鴨駅南口を出て正面のロータリーを左折、ナムコを左手に道なりに進むとその店はある。麺屋今村、煮干しベースの濃厚鶏白湯ラーメンが楽しめる名店だ。無類のラーメン好きである俺は
知らない町に行くときはラーメンの新規開拓をする。東京でもいろいろな店に行ったが、一番のお気に入りはここ今村。塩ラーメンは優しい味の店が多く、鶏白湯のクリーミーさも相まって、俺は少し物足りなく感じてしまいがちだが、ここ今村は別。確かな塩味のパンチ力が煮干しだしとベストマッチ。東京に来て最初に住んだ町にうまいラーメン屋があったのは行幸だったな。店内では目の前で鶏チャーシューが焼かれており、炭火の香りが食欲をかきたてる。これを見ながらラーメンを待つ、この時間がたまらないぜ。鶏煮干しラーメン塩大盛り着丼。具は鶏チャーシューに玉ねぎ、青ネギとシンプルだが、赤く麺を引くのが薄切りミニトマト。ラーメンの具としては珍しいが、トマトの酸味がクリーミーな鶏白湯スープにあってうまいんだ。横の薬味は味変用のレモン生姜とキノコオイル煮。これを入れることでまた味わいが変わるんだよな。麺は中太でしっかりとした食べ応えがある。細麺の方がスープが絡むというが、これくらいの太さの方が俺好みだ。先ほど目の前で焼かれていた鶏チャーシューは肉厚ジューシーで、外側のちょうど良い焦げ目からは炭火の匂いが香ってくる。もう辛抱ならん。いただきます。会員ごっそさん。普段は卵かけご飯も頼むんだが、今回はラーメンが主役ということで遠慮した。めちゃくちゃうまいのでぜひ頼んでみてほしい。やはり今村は間違いないな。引っ越してしまった今はなかなか頻繁に来られなくなってしまったが、なんと今村では公式サイトから通販を実施している。ご自宅でも気軽に今村のラーメンが味わえるので、ぜひ購入してみてくれ。おばあちゃんの原宿巣鴨。高齢者向けの街だと思われがちだが、ゆったりとした雰囲気はとても居心地がよく、年齢問わずおすすめの街だ。皆さんもぜひ訪れてみては。